MOCS3 ファイナル、モダンの、全スイス級ラウンドのうちの、これから8回戦目ですね。まあ今は僕の成績が4-3なんで、まあ、特に何か勝ってるわけじゃないっていうか、まあ2連勝したらちょっとパックがもらえるよぐらいのもんなんですが、まあ、一応頑張りたいと思います。さて、次の対戦相手は一体どのデッキでしょうか。知らないアカウントですね。ズール89。まあまあいいハンドですね。ちょっとライフオールが残念ですが、対戦相手がワンマリガン。いらないのか。いらないんだと難しいですね、これ。角を持ってきますか。ゴッドレッシュラインスタート。ですかね。痛くねえ。さっきからハンドやべえこれ。痛くないカードだけが溜まっていくというこの現象。戦術2回したけど、弱すぎる。対戦相手はどんな感じで来るのか。さて。7は
そうですね。これで両面待ちにしてっていう感じですね。2枚ないと、多分勝ち。頑張って かき集めた割にはっていうこの 雑な勝ち方でしたけど、メリーラ召集とかなんですかね。メリーラ召集というか、まあ、ポッドレスポッド、召喚の調べが入ってるタイプっていう感じですかね。さて、サイド後は、まあ、泥臭くいくのがセオリーか。結構キッチンとか入ってそうなデッキですしね。ファストゥーも入っている。壁もあるので、かなり厳しい相手ですね。ライトニングボルトやムタジェニックはもう極限まで減らしていく。そうですね。ムタジェニックは全部抜きますか。ラッキーイナズマ1枚と、っていう感じですね。スペルスカイトが入っているか。このデッキだと。スペルスカイト入れなきゃダメか。エンシェントクラッチも入れなきゃダメですね。ライトニングボルト全部抜くか。そうですね。これでいきますか。悪くないハンドですね。では61。ハンデススタート。さて。悩ましい。ランドは引きたくない。そうですね、スペルスカイトは良くない。ボール、コード。いや、スペルスカイト放置してもいいか、これ。ボール、スカイト。レインズ、ガーボニー。X 逃げ出てくるのか。いや、ガーボニーモードになっちゃうから、スペルス変えたらよくないな。二ドクロか。13。15、12。二ドクロ。
辛いですね。かなり辛いですね。うわ、さらにパス。絶望的ですね。負けか。このマッチきついな マナクリがきつい。マナクリが強いですね。ライトニングボルトまで入れたいんですけど、本当は。いや、あまりにパス2がきつすぎて。マンドリルじゃないのかな？マンドリルじゃない可能性もありますね。マンドリルより。相手のコードオブコーリングを機能させたら大体負けなんですよね。難しいな。マンドリルも多分そんなに全力を入れられないのか。マナクリケアで稲妻はいっぱい入れときますか。リーチャー1枚だけ引けば、なんとかなるかな。結構厳しいけど。メカベがいるのはね。なんとかするか。うわぁ。きつ。パスか。パスコードって抜いてディケイだけあれするしかないのか。パスだけは絶対。かなりいいハンドをキープされましたね。トローが弱すぎる。緑黒、緑白になっちゃうのか。ダメだな。このコードは抜かなきゃいけない。オールディケイ。オール負けですね、これは。いかれた。悪いな。なんもないよ。デッシャドウデッシャドウって引きにくい。
車ドイ。こいつがディケイされて、そっから勝負。何も引く。そうそう。何も引くな。もう一枚でシャドウ。何も引くなよー。X5 これもしかして。コード・オブ・コーリング。さすがに負け。何も引かなさすがに。何も引くな。わあ、つら。シャドウ。さすがに。でしょ。俺がいた。駆けつけてくれ。もう、駆けつけないんだな。対戦相手まだ罠繰り引けるよ。まだ罠繰りいっぱい。帰っててもいいよ。マジランド引いてんな。この間に。12点、殴れるようになるだけでもマシか。ステルスカイトとか引いていいよ。さすがに、これコードかな。コードかディケイか。ディケイかパスか。なるほど。別によし。
も引くな。まだ、まだ、スペル使いでいい。マジで何も引かれてねえな。マジ何も引くな。何も引くなー。重い。やばい。リングリングは強いよ。おおむね負け。ダブスト、あれって。これ、格負けかな。これは格負けか。負け。相性悪かったな。